でわざわざ締めるの結構から調べれば確かに食らい尽くせ。カツじゃないの？まあこんにちは。証拠動画。ゼロって書いてある。ああ、ダメ。途中で崩しちゃった。ダメが崩れちゃった。ごめんなさい。こんなに引っ張ってどうする？いただきだ。おいしい。濃い。
うまい。最高。これ一番うまい。本当にうまい。本当に普通本物のハンバーグのバーガー。薄いやつじゃなくて。熱い。熱い。最高。よく